それともサシュートでございます。前回の予告の中でね、ちょっと皆さんからの DM が多かったんで、その声に応えて、内容をねちょっとやるよって予告も入れてたんですが、大変申し訳ございません。今回は なんて説明したらいいんだろう。結果で言うとすいません、本当に動画の方が出せなくなりました。出せなくなりましたというか、出さないこれはもう出せなくなったっていうよりも出さない判断をしました、僕の方で。っていうのは今日、まあ何件かね、予告を出してから、ちょっと昔の知り合いとかね、昔の関係者の方からね、連絡が何件か来てまして、で今日さっきな、ついさっき、本当についさっきなんだけども、編集もね、お前徹夜であれしんのによ、ごめん、あれ本当にマジでムカついたけど、ちょっと明らかに、脅しと取られるような感じの内容で、簡単に言えばその動画を出したら、まあ今後やりづらくなるんじゃないっていうような内容を、それは明確な脅迫ですよね。いや本当にね、ちょっとね、いや頭に来たからちょっといいやって思ったんですが、今ちょっと自分のサンシュートとして抱えているもの、これからやろうと思っていること、北海道の応援だったり、アーティストさんの応援だったり、あと自分たちがちょっと掲げているボランティアだとか、そういったものっていうものの活動に支障をきたしかねないような脅迫になったので、言葉を借りるとね、はい、今後の活動がやりにくくなると困りませんかっていう内容で、本当ね、文章も出してやるんだけど全部ねっていう内容が来たので、今回はちょっと期待をしてくださった皆様には大変申し訳ないんですけれども、今回動画はねちょっと見送らさせていただきます。本当に力不足で大変申し訳ございませんでした。